11番乗り場ご注意ください。東行き止まりの輝き523号到着いたします。この列車到着後、折り返し運転に向けて車内清掃を行います。ご乗車ありがとうございました。北陸線、七尾線、IR 石川鉄道はお乗り換えです。この列車は折り返し13時46分発輝き532号東京行きとなります。ご乗車のお客様は車両の整備が済むまでお待ちください。ご乗車ありがとうございました。終点からとは金沢です。車内にお忘れ物、落とし物なさいませんようご注意ください。在来線お乗り換えのお客様、階段、エスカレーター、エレベーター、一つ下を降りられまして、2階在来線乗り換え改札口までお越しください。5号車付近に階段、6号車付近にエレベーター、7号車付近にエスカレーターがございます。11番乗り場到着の列車、この後はドアを閉めて車内清掃を行います。11番乗り場到着の列車、この後はドアを閉めて車内清掃を行います。ご乗車には清掃作業が終わるまで車内ご乗車にはならないようお願いいたします。